というものは心から心に至る最も短い道で 어딘가 조금 이상하지만 얼굴만큼은 지나치게 잘생긴 장발의 흑발소년 무라이.成績優秀だが様子がおかしい男子高校生村井17歳。早く家に帰って乙女ゲームがしたい担任教師田中24歳。なんでちゃんと書いて提出できないんですか？あなたの成績ならいい大学が狙えます。 그의 장래희망은 바로 여성향 게임 오타쿠이자 자신의 담임 선생님인 타나카와 결혼하는 것이었는데요. 僕は僕の人生において一度だってふざけたことはありません。どんなテンションで言ってんだ。仮にですよ。この第一希望が本気だとしても受理することはできません。どうしてかわかりますね。わかりますよ。だから僕も正直困惑してるんです。 그는 그야말로 직진남, 순정남 그 자체로 僕の結論はこうです。この感情を制御することは不可能。まさに100年の恋。早く家に帰って推しをめでたい。 聞いてますか？ 고작 17년밖에 살지 않았지만 본인의 사랑을 당당히 천년의 사랑이라 포장하는 스케일이 커다란 학생이었죠. 何がどうあれ第一に私。3次元における 男の黒髪ロン毛って恋愛対象外なの。ですから進路のことちゃんと考えてきてくれ。 하지만 현실 남자에겐 눈길조차 주지 않는 철저한 2D 오타쿠인 타나카 선생님. 이라는 확신에 가득 차 있었지만 짧게 정리된 머리, 반짝거리는 금빛, 현실과의 괴리가 느껴지는 잘생긴 모습의 무라이. 好きです先生。結婚してください。村井くん、ホームルーム後職員室に来なさい。喜んで。 24歳高校教師。周囲の人間は口を揃えていい人いないのって。お待たせ。やかましいわ。子猫ちゃん。 やろうと時間作って無駄に金を費やすくらいなら新しいゲーム買う。 그 모습은 다름 아닌 타나카가 빠져 사는 연애 시뮬레이션 속. 合唱。私は幸せだ。恋人なんかいる。 현실의 남자 따위는 필요 없다고 외치며 같은 루트만 수십 번 반복하게 만든 최애 캐릭터 히토토세의 현생. 田中先生、大丈夫ですか？動きが停止してから2分ほど経ちますが。ホームルーム後に来いと言われたので来たんですけど。 그 자체였습니다. ちょっと待って。え？こやつ。 오타쿠의 집착이 현실로 튀어나와 제자의 모습과 충돌해버린 순간 선생님의 뇌는 즉시 오류를 일으키며 과부하 상태에 돌입해버렸죠. しっかりしろ私。落ち着け。新作の紙スチルのせいで気が狂ってるだけだ。先生、金髪ショートはありでしょうか？ありとかいう次元通り越して惜しい。ありとかなしとかそういう問題じゃないでしょう。 마치 자신의 최애가 현실로 소환돼 고백 공격을 해오는 듯한 기분. からかってません。本気で好きなんです。加減にしなさい。私は人とせ君のことを思って言ったのですよ。人とせ君って誰ですか？ 혼미해진 의식 속에서 제자와 최애 이름을 뒤섞어 불러버린 타나카는 私、高校教師の田中。視力は 0.1。普段はコンタクトを着用してるんだけど、教え子が推しに大変身して理性がぶっ飛びそうだから今日から裸眼。必要な時だけメガネをかけるの。 차라리 시력을 포기하겠다는 극단적 결론에 도달하고 마는데요. 姉じゃん、もうご存知だろうか。村井さんがド変貌された事案を。妹よ、我ら村井親衛隊 総員2名 にとってそんなこと。 그리고 그런 무라이의 변신은 타나카의 마음만 뒤흔든 것이 아니었습니다. 地上聴取なり。コスプレイヤー界で名を馳せる西藤瞳16歳。 무라이 친위대인 코스프레 마녀 히토미와 금손 일러스트레이터 유카. キービーちゃん。先輩と呼べ。知ってんでしょ。 두 사람은 곧장 주인공의 절친인 키리에게 달려가 무라이에게 어떤 심경의 변화가 있었던 것인지 캐묻기 시작하죠.
あいつはやべえ。なんかすごいし、とにかく凄みが深い。下半身が全部持っていかれるほどにはヤバみがパない。あいつはすげえ。姉じゃキリちゃんの語彙力では限界が。こりゃダメだ。仕方ない。変態を当たろう。キリご飯。おお村井、噂をすれば今行ける。 그리고 가까이서 무라이를 마주본 순간 イメチェン後の初拝見。失礼します。姉ちゃん、これ두 사람은 입을 모아 히토토세라고 외쳐버리는데요. 人とせ。 그 말의 주인공은 과거 타나카 선생님의 의문의 말실수가 떠오르고 私は人とせ君のことを思って言ったのですよ。人とせ君って誰ですか？ 쌍둥이 자매에게 히토토세의 정체에 대해 묻기 시작합니다. 通称ミッドナイトエンジェル。乙女ゲームの戦国恋絵巻に登場する伊達軍の忍者です。狂った言動が目立つことからコアなファンが多い傾向があります。乙女ゲームって何？キャラクターとゲームの世界で交際し仮想恋愛を体験するゲームです。 그리고 마침내 히토토세라는 사람이 사람이 아닌 그녀의 최애 캐릭터였다는 사실을 알게 된 무라이. 今のところ全く理解が追いつきませんが、このゲーム貸してもらえませんか？ 주인공은 쌍둥이에게 게임을 빌려 직접 플레이해보기로 결심하는데요. 僕の好きな人が僕のことを間違えて人とせ君と呼んだんです。名前を間違えられてから彼女の様子がおかしくなりました。まず目を合わせてくれない。会ったと思えば顔を真っ赤にして如来のようになったり貧血を起こしたり、その様子は見ていて可愛いんですが、普段は避けられてるようでモヤモヤして。 무라이의 말을 통해 히토토세가 짝사랑녀의 최애라는 사실을 눈치챈 쌍둥이. 仏になってしまっていることを考えると最推しと言っても過言ではないかと。同意。私だって推しが3次元に現れればどうなるか分かりません。でしたらなおさらこのゲームを貸してほしいんです。 그녀들은 이 기회를 빌미로 주인공의 히토토세 코스프레를 성립시켜버렸죠. 今度私たちが参加するイベントでお手伝いをしてほしいんです。今度私たちが参加する同人誌即売会で人とせのコスプレをしてほしいんです。もちろん構いませんよ。やった、ありがとうございます。助かります。やりましたぞ姉じゃ。低下したぞ妹よ。 여성향 게임의 세계에 처음으로 발을 들여놓은 무라이. そんな好戦的な女、俺は嫌だわ。じゃあ一旦帰れにしてみる。そうだね。君をメイドに返した後、僕も帰るとするよ。怒った。いやいやいや。 달콤한 연애 시뮬레이션이라 들었던 이 게임의 히로인 히토토세는 やっぱり僕の選択は間違ってなかったんだ。先に仕掛ける。これが答えだ。やるね君。見事なモンゴリアンチョップだよ。僕の女にしたいくらいだ。モンゴリアンチョップって何？ 달콤하기는커녕 정체불명의 취향을 가진 괴상한 캐릭터였는데요. いや、もうこの際言わせてもらうが、なんでこいつは初対面の女に喧嘩売って先に仕掛けられて負傷して喜んでんだよ。つうか、そもそもこの主人公の女は何者なんだよ。普通の OL 종잡을 수 없는 선택지. 普通の OL はとっさにモンゴリアンチョップとかできないから。いや、だからモンゴリアンチョップって何？ 처음 본 여자에게 시비를 걸다 몽골리안 첩을 맞고도 정작 루트는 연애로 이어지는 어처구니 없는 전개. 新たな選択が来たよ。見せろ見せろ。敵から主人公をかばって怪我したって。このくらい大丈夫さ。仕事だからね。これはもう手当てしかないよ。女子力ってやつじゃん。僕だったら仇を取りに行くな。そんな思い入れある？この人に。ああ、つばつけとけつば。つか絶対モンゴリアンチョップの負傷が響いてるってこれ。肩押さえてるぞ。じゃあ一旦。 심지어 맞고 온 히로인을 여자답게 돌봐주기보다 僕はこの道のプロだから手当ては自分でやった方が早いし適切。うっそ。じゃあ次につばつけときゃ治るを選択してみる。治るわけないだろ。すっげえ正論吐けるんだ。ってことはやっぱり仇を取るなんだよ。子猫ちゃん、その首
僕のために仇を取ってきてくれたのすごく嬉しいよ 대신 복수하러 가는 것을 더 좋아하는 기묘한 테토녀 취향의 히토토세. さっきから何をそんなにうろたえてんの？逆に聞くけど、なんでそんなに正気を保ってこのゲームやれてんの？ 그런데 놀랍게도 무라이는 그 괴상한 취향에 완벽하게 공감하며 게임을 이어가고 있었습니다. それに架空の人物といえど彼は僕のライバルなんだから真剣に向き合いたい。そして 그리고 점점 더 진지하게 타나카가 사랑하는 히토토세의 모습을 배워내겠다는 불타는 의지를 다지기 시작했죠. 다음날 히토토세와 닮은 무라이를 보고 유카탄이란 이름으로 팬아트 한 장을 업로드한 유우카. 一体全体どういうことだ。神絵師優香丹さんの突然のひととせくん。普通に理解が追いつかない。というか上杉謙信推しのこの方が上杉謙信以外のキャラを描いたの初めて見たレベル。 자신의 최애 일러스트레이터가 자신의 최애 캐릭터를 그려줬다는 사실에 何がどう転んだら数あるキャラを差し置いて人とせにスポットが当たり人とせの神絵を生み出すことに至るのだろうか。何が起こっているのだろうか。これは一体何のご褒美なのだろうか。うっかりこの謎の 제자가 그린 줄은 꿈에도 모른 채 행복 게이지가 터져버리고 말았습니다. 田中の一句いいねボタンなぜ一度しか押せぬのか。どこのどなたかは存じ上げませんが、優香丹さんにひととせくんの話題を振ってくれたこと感謝申し上げる。時は 시작된 여름방학. この日はオタクたちが集う最高のイベントが開催されていた。 오타쿠들의 최대의 축제가 마침내 막을 올렸죠. イベント用の衣装に着替えて売り子さんをしてもらいます。村井さんはとりあえずこれに着替えてきてくれますか。後で調整しますんで適当に。絶対着てくれ。 일러스트레이터인 유우카의 작품을 팔기 위해 부스를 세운 쌍둥이 자매는 주인공에게 히토토세 코스프레를 입혀 판매원으로 내세우겠다는 기막힌 계획을 세우고 있었는데요. 久しぶりのイベント参加。意義出でよかった。変装ウィーク知り合い酒モードの田中。というかこの日のために私は生まれてきたのではなかろうか。お父さんお母さんありがとう。 한편 행사장 한 곳에서는 히토토세 관련 발행물을 모조리 쓸어 담겠다고 결심한 타나카까지 모습을 드러냈습니다. まもなく開場です。準備はよろしいでしょうか。 OK です。梵天丸伊達政宗こそをする瞳。これってひととせですよね。イベントの衣装ってこれですか。 결국 약속대로 코스프레를 한 무라이. そうですよ村井さん。本当に作った甲斐がありました。 그의 코스프레는 완벽한 싱크로율을 자랑했고 僕にこの格好で何をしろと。ハネジェが書かれた上杉。 인기는 폭발적이었으며 あと好きの意の握手に。 순식간에 행사장의 중심이 되어버렸는데요. 会場です。皆さん楽しみましょう。ねえやばい。ゆかたんさんとこに本物の人とせおる。マジ？人いっぱいいるとこ。なんやで。 역시나 그 소식은 타나카의 귀에도 빠른 속도로 들어가 버렸죠. 握手してもらおう。いやでも私は村井くんとかいうクオリティを見てるからな。ちょっとやそっとでは動じないぞ。 싱크로율 100%의 코스어를 보러 설레는 마음으로 찾아가 목격하게 된 사람은 村井やん。 なんで 이리 봐도 저리 봐도 분명히 자신의 제자인 무라이였습니다. こんなところで人とせのコスプレしてんの。弟子マグロ包丁。はい師匠。何してんの。どういうこと。先生。意味不明すぎて。
그가 주인공이라는 사실을 깨달은 그녀는 필사적으로 심장에 브레이크를 걸었지만 とにかく一刻も早くここから離れないと。すいません通してください 한눈에 그녀가 선생님이란 걸 알아차린 무라이는 あの 곧장 그녀에게 직진해 역으로 악수 신청을 하고 말았죠. 하지만 그 순간 握手だ。 무라이가 자신이 히토토세와 닮은 것을 알고 全部知ってたんですね。 자신을 놀리기 위해 거짓 고백을 하고 코스프레까지 한 것이라 오해한 타나카. 違う 크게 분노한 채 군중 속으로 사라져버리고 말았습니다. 何が好きです先生結婚してくださいだ田中は激怒した。かの危機快快な男に心を乱され満身創痍もいいところだからだ。 10톤 트럭에 500번 치인 것보다 더한 충격으로 알코올에 의존한 타나카의 머릿속은 완전히 폭주하기 시작하고 今田中の中で渦巻く感情は多すぎる。絶望、焦燥、恐怖、反問、困惑、空虚、そして恥。バカにされてたんだ 모든 감정이 뒤죽박죽으로 휘몰아치며 무라이의 모든 언행은 자신을 조롱하기 위한 각본처럼 이어지고 있었죠. もし私を社会的に追放するための何者かによる陰謀ではないか。御意村井君はそのために抜擢されたプロの人とせなのではないか。私の集体を盗撮して時が満ちた時学園中にその事実をばらまくつもりじゃないか。軽くしないで。 결국 현실과 망상의 경계가 완전히 무너져 오타쿠식 망상적 추론과 음모론적 착각의 과대망상에 빠져버린 타나카. 正気に戻ったら死ぬ。わしの町がアルコールが 잔뜩 만취한 채 키리의 어머니가 운영하는 코마스야 주류점 앞에 주저앉아버리고 마는데요. 夕飯には帰ってくんのよはーい平井も食べていきな直子マジ女神バカ急に止まるな。 한편 타나카에게 잔뜩 오해받은 충격에 빠져 헤어나오지 못하고 있는 주인공. でも勘違いされたままでいいでしょうか。からかってだって言われましたが。勘違いとはいえ僕は彼女を傷つけました 변명하고 싶었지만 사랑하는 그녀를 상처 입혔다는 생각이 죄책감으로 가슴을 옥죄어왔습니다. でも村井さん人とせなら行きますよ私の個人的解釈ですが今の村井さんと同じ状況に人とせが置かれたとしたら彼女の元へ駆けつけるでしょうさようさよう 자신들의 현실체의 무라이가 怒らないで子猫ちゃん愛してるんだアンデンそんな軽率でふざけた野郎に 경박하고 무례한 히토토세 따위에게 지는 꼴은 볼 수 없었던 쌍둥이 자매. 我らが無題ルートの方が5000倍最高ってことを分からせてやるんですよこの世は性的思考の殴り合いなんですから 性的思考の殴り合い 그들은 마치 연애 시뮬레이션의 선택지를 돌리듯 무라이의 마음에 과몰입해가며 열혈 격려를 쏟아냈고 村井さんの無理を通して通りとする村井さんの落下を枝に返し波境は再び照らさせん村井さんの意志捨てる限り道はある 그녀들의 말에 위로를 받은 주인공은 한 번 더 용기 내어 보겠다고 결심할 수 있었죠. 少しずつ沈んでいく太陽の5000倍も早く走った。違う。いやバスには乗れよお姉さん大丈夫ですか 그 시각 조금 술 있게 숙취해서 허덕이고 있는 타나카. 多分
あれ鉄子なんだけど。知ってるよ。だから聞いてんじゃん。これは俺らが村井に貢献できるチャンスだよ。そのためには気づいた素振りは禁物だよ。わかる？ラッキーなことになぜか鉄子は変装してるし、俺らが気づかなかったとしても不自然じゃない。見知らぬお姉さんとして対応できる。그 모습을 발견한 키리와 히라이는 이미 오래전부터 그녀가 선생님이라는 사실을 눈치채고 있었지만 모르는 척하며 그녀의 하소연을 들어줍니다. もしもの話なんですが、現実には存在しない好きな人とそっくりな人が現れて自分に対して好きだと言ってきたらどうしますか？村井だな。私は何をしとるんだろうか。こんな教え子と年も変わらなそうなガキと輪になって酔いながら話聞いてもらって。 무라이의 진심을 알아주지 않으며 끊임없이 불안과 의심을 토해내는 타나카. 村井君がイメチェンしてから村井君を村井君として見たことは一度もない。だがそれはからかわれてたとしたらどうしますか？は？自分の好きな人と顔が似てるのをいいことにずっとバカにされていたとした。 그러자 히라이는 분노를 터뜨리며 なんでそうなるんじゃ。村井はそんなやつじゃねえ。おまバカ。いいか鉄子、村井がどれだけあんたを。 무라이의 진심 증거 사진을 꺼내들었죠. 사진 속 주인공은 반짝반짝 사랑에 빠진 톤으로 가득 찬 듯 세상에서 가장 순진하고 행복한 얼굴을 하고 있었던 것이었는데요. これはこの前あんたが笑顔を見せた直後の村井の顔だ。こんな顔を村井にさせられる人間はこの世に一人しかいない。これのどこが人の恋心をからがってるやつに見えるんだ。ああ、確実に自分が落ちとるやないか。この顔と高価トーン。かわいい。そうだろう、村井は可愛いんだ。 그 순간 모든 오해가 풀린 타나카. 最高の助言をして差し上げよう。自分で聞け。あんたがどこの誰を好きでも知ったこっちゃないが、村井の気持ちをないがしろにしてる罪はでかいなあ、桐山。そうだね。先生に好きな人がいるのはしょうがないことだけど、村井は村井として見てあげてくんない？ 숙취로 속은 쓰렸고 닭꼬치가 먹고 싶다는 생각이 머릿속을 스쳐 지나갔지만 가발을 벗어던지고 무라이를 향해 전속력으로 달려가 마음을 전하기로 합니다. 私は慕われている。こいつらうちの生徒だったとかは問題ではない。私は村井君の思いを本気で受け止め報いなければならぬ。先生、これ人中見舞い。今はただ一言、走れ田中。ひたすら走っているが当てはない。 서로를 향해 달려가는 두 사람. どこへ行けばいいのかわからない。 서로가 어디에 있는지도 모르고 だがなぜか 버스를 타거나 연락을 할 수도 있었겠지만 격렬한 연출을 위해서 열심히 달려가고 있었는데요. 会える気がする。村井君。気がするじゃダメだ。先生。 마치 영화나 드라마의 클라이맥스 장면처럼 온 우주의 기운을 끌어모은 타나카와 무라이. 이 극적으로 과장된 연출 속에서 그들은 마침내 만나는 것에 성공할 수 있었죠. 터질 듯 벅찬 마음으로 솔직한 고백을 내뱉는 주인공. 先生、僕は確かに人とせの存在を知り、人とせのように振る舞おうとしていました。ですがそれは先生に振り向いてほしくて。だから
きです 그러나 선생님의 대답은 진심 어린 거절이었습니다. 言葉ではずっとあなたの告白を舐めた風に扱ってすみませんでした。あなたの気持ちは嬉しいけれど、今はそれに応えられない。冷静に考えて私たちは生徒で教師で 학생과 선생이라는 경계, 여전히 그가 아닌 히토토세를 향한 마음. いいんです 솔직하게 선을 그었지만 僕はずっとあなたを好きでいます 언젠가 히토토세가 아닌 무라이로서 자신을 바라보게 만들겠다는 그 고결한 진심은 타나카의 마음에도 닿을 수 있었죠. 村井君 처음으로 그의 마음을 가볍게 여기지 않은 감사의 마음을 담아 청한 악수. 今私があなたにしてあげられることなんてこのくらいしかありませんし、何を言ってんのかわからないと思いますが、これは私の正念場でもあるんです。だから 두 사람의 손이 맞닿은 순간 눈앞에 선 건 더 이상 히토토세의 그림자가 아니었습니다. 人とせではなく村井君をキヨル師匠おめえは逃げろ 처음으로 히토토세를 닮은 학생이 아닌 무라이라는 한 사람을 마주볼 수 있게 된 타나카. あとこれは暑いので差し入れです。 드디어 주인공은 좋아하는 여인 앞에서 자신의 이름으로 설 수 있게 된 것이었죠. ありがとうございます生涯の宝物にします いや食べいや飲んでください。 그날 이후 컬러풀 레인보우 해피 서머 페스티벌 전단지를 보며 축제에 간 타나카 선생님을 상상하며 얼굴을 붉히고 있는 무라이. 그때 그의 앞에 뜻밖의 한 소녀가 불쑥 모습을 드러냈는데요. ヤヨちゃん 그녀의 이름은 후쿠나가 야요이. ここで少し道をそれてゴリラになった少女の話をしよう。少女の名は福永弥生、由緒ある老舗昆布屋の長子。幼い頃から玉のように美しい少女であった。少女には幼なじみがいた。おにぎり屋の息子、いわゆる得意先の息子であり、代々 주인공의 소꿉친구였던 그녀는 어릴 적 너무 예쁜 탓에 유괴당할 뻔했지만 その少年の紳士っぷりの凄まじさたる 무라이에게 구해진 일을 계기로 그를 짝사랑하게 되었습니다. やよちゃんよしよし少女が恋心を抱くのはたやすいものであった。誘拐未遂事件を皮切りに少女の両親は少女の美しさを封印しようと考えた。 하지만 부모의 과잉보호 속에서 고릴라식 양육을 받으며 少女が女子中学を卒業する頃にはじゃあ撮るよ笑って立派なゴリラになった。 힘센 고릴라로 성장해버린 야요이. 少女の体はゴリラと化したが、あの事件から変わらないことが一つだけあった。少年への恋心である。ちいちゃんやがて16になった少女は通い慣れたボクシングジムのサンドバッグを真っ二つにしてこう言った。ヤヨはあの人のお嫁さんになりたいの少女の決意は固かった。その日から親の反対を押し切り、すっかり身にし 그 모습으론 사랑을 얻을 수 없다 생각한 그녀는 피나는 노력 끝에 드디어 여성스러운 여고생으로 복귀할 수 있었죠. 바로 그 순간 두 가지의 좋은 소식이 있다며 달려온 길이 なんだと思う何何正解ドラムロールじゃこれはーんイエーイそうです鉄人の忘れ物なんやでクオリティ高いとかの次元じゃないんだけどマジ行こうよマジ握手してもらおう 그는 타나카가 두고 간 변장 세트를 건네며
夏祭りに普通に徹子誘うのはリスク高すぎるけどさ、変装してもらえばワンチャンあるんじゃねって。 이걸 활용하면 데이트 신청이 통할 수도 있다고 과감하게 축제 데이트 신청을 해보라고 부추기는데요. あの子誰？見えてんの俺だけ？ 그의 말을 듣고 질투에 불타고 있는 야요이. 福永弥生です。あなたはちーちゃんのお友達？ちーちゃん。私たち幼馴染なの。かわいいね。彼氏いるの？俺と一緒にこれ行かない？ 그런 그녀를 본 순간 그녀가 주인공을 좋아하고 있다는 사실을 단번에 눈치챈 키리는 こいつ好きな人いるから邪魔したくないんだよね。杭は出る前に埋め込む人。ごめんなさい。私あなたみたいな見た目がド派手な人苦手なの。そっか。俺も見た目で人を判断する子はタイプじゃないから。 무라이가 좋아하는 사람이 있다고 못을 박으며 타나카 루트를 수호해줍니다. あぶねえ、2つ目のお知らせ言うの忘れてた。 그러고는 두 번째 희소식인 여가 편의점에 선생님이 있다는 말을 전해주자 주인공은 전속력으로 그녀를 향해 달려가기 시작하는데요. でねセンラブ夏祭りコスチューム、コンビニプリント限定ランダムブロマイド、見事に人とせくんだけでね。私これでいくら使った？ 그 편의점에서는 한창 최애 브로마이드를 뽑기 위해 재산을 탕진하고 있는 타나카가 있었죠. 意地でも自力で出すと誓ったが財布と意見が食い違う。もうこれで最後にしよう。 마지막 랜덤 뽑기를 돌린 순간 히토토세 군의 현생과도 같은 미모를 지닌 무라이 군이 등장. おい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 、マジで言ってるだか？おめえ今一番来ちゃダメな時だろ。こっちは乙女ゲームのブロマイド吸ってんだぞ。マジ？来るんじゃねえ！ こんばんは。 그녀가 최애 캐릭터를 뽑기 위해 온 힘을 다하고 있다는 사실을 눈치챈 주인공은 あ、これ戦国恋絵巻の上杉謙信ですね。人とせを知るために前作プレイしたのでわかります。前からおかしいとは思ってましたが。これ人とせもいるんですか？いますよ。出てませんけど、はい。 자신의 운빨을 발휘해 단번에 그의 브로마이드를 뽑아내버립니다. いいんですか？2名とも人とせやんけ。はい。多少複雑ですが、先生が喜ぶなら嬉しいです。 선생님을 집으로 데려다주는 무라이. かれこれ10分ほど無言。お話とは？ 지금이야말로 절호의 기회라 생각한 그는 심장이 터질 듯한 용기를 짜내어 축제 데이트를 신청하는데요. 僕と一緒に夏祭りに行きませんか？ What? Would you like to go to the summer festival with me? 自分で始めといてなんですが、日本語喋ってもらっていいですか？僕はあなたと一緒に夏祭りに行きたいんです。 키리가 전해준 변장 세트를 건네며 이걸 쓰면 아무 눈치도 보지 않고 즐길 수 있다는 나름의 치밀한 작전까지 내세우죠. 僕いつもは夏祭りとか行かないんです。毎年この時期は2学期にやる授業の予習をしてましたから。ですが今年は先生がいるので一緒に行きたいと思ったんです。 그의 말에 뇌 속에서 군사회의가 열려버린 타나카. 축제에 유카타를 입고 나온 히토토세가 아닌 무라이의 모습을 보고 싶다는 마음과 これは神官の問題ぞ。ここでお受けすれば田中殿の立場上一線を越えたことが明 사회적 윤리 사이에서 혼돈의 내전이 벌어지게 되고 ありませんが、その日は予定があり。あ、そうでしたか。それなら仕方ないですね。ぜひお友達と言ってください。 결국 선생님으로서의 이성이 승리하며 그의 요청을 거절하고 맙니다. 先生がそうおっしゃるのならそうします。 男3人で夏祭り。 그리하여 친구들과 함께 축제를 즐기게 된 주인공. ごめん、お待たせ。はい来たブライクどうしてほしい？あれどうしてほしい？ 함께하고 싶다는 야요이의 요청으로 그녀 또한 축제에 함께하게 되었는데요. あ、そうだ。友達連れてきた。急にごめんなさい。私が無理に頼んだの。 야요이를 알고 있는 키리는 흔쾌히 동행을 수락하지만 俺は全然いいよ。多分平井も全然いいと思うし、むしろ大歓迎。 문제는 히라이였죠. 平井？ 갑작스레 나타난 소녀의 아름다움에 はじめまして、福永弥生です。村井くんの幼馴染をやっています。
よろしくね。 마치 지능을 빼앗겨 버린 듯 멍해져 버린 채 첫눈에 반해버리고 말았습니다. おかしくない？平井がなんかおかしいよねという顔の桐山と村井。握手舐めてた。牛タン串。 한편 違うんですよ。なぜ私がここにいるのか。牛タン串を食べに来た。 유카타를 입은 최애를 보고 싶다는 욕망에 무너져버린 타나카가 이건 단순한 음료 탐색이라고 스스로를 합리화하며 断じて MRI 君が浴衣姿であるか確認しに来たとかそんなんじゃないから。やべ、ここに出てた。私は急に予定が空いたので酒を飲みに来た。うまい酒のためならどこにでも一人で行く女だ。私は夏祭りの勇者と呼んでくれたまえ。やべ、またここに出てた。大丈夫かな、あのお姉さん。そうと決まれば探すとしますか。 무라이 대신 술을 찾아 나서고 있었는데요. せがれがら見せてずだよ。 그 무렵 축제 한켠에서 주류자판을 연 키리의 부모님. なんかあそこ騒がしいね。あれよ。 주인공 일행을 발견하자 무라이와 야요이가 특별한 사이일 거라 오해버리고 키리와 히라이를 억지로 붙잡아 가게 일을 돕게 만들어버렸죠. 어쩔 수 없이 단둘이 축제거리에 나서게 된 두 사람. 수많은 인파에 밀려 고릴라의 손을 잡아 끌어준 순간 선생님과 우연히 마주치게 되고 なぜか田中の中で同担拒否精神がうずいた。じいちゃん。 예상치 못한 광경에 타나카의 마음은 거부와 혼란이 뒤섞이며 先生先生。先生。じいちゃん、待ってよ。引き受けた。行け。心の友よ。同担拒否というのは自分が好きなキャラを他人が好きなことが許せない思考である。村井ということは分かっているが推しと顔が同じゆえに起こる悲劇、どうしようもねえ。 폭풍처럼 흔들리고 맙니다. いる。同年代の女の子と夏祭りに行って何が悪い。手を引いて回る当たり前のことだ。私がとやかく言える立場か。絶対に違う。人とせ君と重ねているのだろうか。だとすればいい加減にしろこのポンコ。 자신이 왜 이런 끔찍한 기분을 느끼는지 본인조차 이해할 수 없는 선생님. だいぶ逃げたな。 혼란스러운 마음에 도망치듯 자리를 벗어나지만 先生。マジかよ。なぜここに？先生が行きそうなところを探したらここにたどり着きました。私は野獣か何かか？先生。早く戻ってください。恋人なのかは分かりませんが、あの子が勘違いしてしまいます。あなたがそこを動かないなら私が去ります。 곧장 뒤따라온 무라이와 이야기하다 우연하게 돌뿌리에 걸려 넘어지며 엉겁결에 이상한 자세가 되어버리고 말았죠. 何これ？少女漫画？紙スチル？どっちでもいいけど、とりあえずよくあるパターンのやつや。どいてもらえますか？嫌です。エロいこと抜かしやがる。そしてヒロインは思うのだろう。村井くんってこう見えてちゃんと。 순간 남성미를 뽐내려다 がそうは問屋が下ろさねえ。 금세 제압당해버린 무라이. 正座。何してるんですか。こんなところ見られたら社会的に死にます。先生こそ何されてるんですか。今日は予定があるって言ってました。予定が空いたのでお酒を飲みに来たんです。私は。僕は先生に言われたので友人と一緒に来てたんです。さっきの彼女も友人ですから。 얌전히 태도를 고쳐잡고는 황급히 해명하고 あ、いや、あんなに可愛い子が友人にいるんですね。すごくお似合いでしたよ。なんかサーモンとアボカドってこんなにも合うんだ。考えたやつ天才かみたいな気持ちになりました。私は何を言ってるのかな。あなた以外の人とお付き合いする気はありませんから。指ハグ。何これ？初めて見た。行きましょう先生。どこへ？お酒を飲みに来たんですよね。 축제의 길잡이가 되어주겠다며 함께 다니길 요청하게 됩니다. うるせえな。どんどんパラパラうるせえな。さっきからちょうど村井くんのセリフとかぶって何一つ聞こえん。もはや村井くんが花火の交換音を発しているのでは。 축제의 하이라이트 불꽃놀이와
きっとこれは夏のせい。あーもうなーにめちゃくちゃはしゃいどる。 처음부터 하고 싶었던 금붕어 낚시까지 名前どうするんですか？錦鯉の名前決めましたか？自分で名前をつけた方が。 선생님과 함께하는 축제의 시간은 그야말로 한여름밤의 달콤한 꿈 같았죠. おっと、もうここで大丈夫です。ありがとうございました。こちらこそ。 그 꿈의 끝자락. 嬉しかったです。偶然ですがお会いできて、少しでも先生と夏祭りを過ごせて、本当に僕夏祭りに来てよかったです。生きていてよかったです。 함께 축제를 즐길 수 있어 너무나 행복했다는 그의 순수한 고백에 묘한 죄책감을 느낀 타나카. 村井君のまっすぐさに罪悪感を感じて、今からおかしなことを白状しますが、すべて聞き流してください。どうしてでしょうね。自分で断っておきながら、立場というものも分かっていながら、私はなんとなくあなたのことが気になって、様子見にやってきた。 자신도 모르게 무라이를 보고 싶어서 축제에 참여했다는 진심이 튀어나와 버렸는데요. おかしな嘘を連発してしまい、すいませんでした。許せませんね。はい。許せません。案外怒りの沸点低いタイプですか3秒。3秒ください。 3秒とは。 3秒。あなたの時間をいただけるのなら許せます。お願いです。 그녀의 거짓말을 빌미로 선생님을 끌어안아 버린 주인공. はい。 1、2、3。ありがとうございました。大好きです。では失礼します。 미묘한 기류를 뒤로 한 채 끓어오르는 사랑을 더 이상 참을 수 없었던 청춘의 패기는 비쌀 것 같은 섬유유연제 향기를 남기고 흩어져 갔습니다. あ、徹子おりんじゃ。 꿈만 같았던 축제 이후 入った 다짜고짜 나타나 타나카를 끌어안는 낯선 남자. マジでやめろ、恥を知れ。飯作っといたぞ。どうやってうちに入った？ロックナンバーが俺の生年月日だった。可愛いなお前。お前それでも警察か。しばらく止めてくれ。話通じねえ。 아무렇지 않게 그녀에게 스킨십을 퍼붓는 모습에 大丈夫か？誰だよ。誰なんだよ今の男は！知らねえよ。 질투심이 폭발한 무라이는 금방이라도 전투 태세에 돌입할 기세를 보이는데요. ベースの件許すから今の推し見せて。無理。なんで？なんでも。おい、俺がお前の好きなものバカにするとでも思ってんのか？思ってないだろ。可愛いなお前。 선생님의 볼을 움켜쥐기까지 하는 그에게 질투가 폭발한 무라이는 마침내 초사이언으로 변신해 마의 속도로 쫓아와 그들의 앞에 착륙하지만 なんだお前。なんだお前。2度目。彼女のやめろが聞こえたのでやめていただきます。너무나도 무력하게 제압당해버린 순간 どこの流星か知らんが妹の彼氏面する前に俺に勝ってから出直してきやがれ。お兄さん？誰がお兄さんじゃこら！ 그가 타나카의 친오빠 마오라는 사실을 알게 되었죠. インターバルあと1回よね。私ちょっとコンビニ行ってくるね。 타나카의 남친 행세가 하고 싶으면 자신을 이기라는 조건을 건 마오. 先生。待って、何も聞こえない。 너무나도 몰입한 나머지 학업 생활에 집중을 못해버린 그를 말리기 위해 헬스장에 찾아온 선생님. 聞きました。最近授業態度がたるんでるって。原因を突き止めてみたらこれかいな。ほっぺた食べたいあまりに筋肉強化する人間なんています？ここにいるわ。なんでいいんだよ。先生。鍛えたところで兄に勝つなんて不可能なんです。先生、これは何ですか？いや、ハグです。私が抱きしめている空間にたまたま村井くんがいるだけで。いえ、すいません。これが精一杯なんです。 그의 훈련을 돕던 야요이가 두 사람이 함께 있는 모습을 보게 되며 미묘한 기류를 눈치채버리고 맙니다. すいません。もしかしてあなたは物申す仕立てのガチレスウーマンですか？ガチ恋じゃないならそこ変わってもらえますか？それはつまり村井くんのことが好きだというニュアンスですか？好きよ。
きです10年くらい前からずっと好き。 타나카를 향한 질투는 폭발해버리지만 尋問ですか。好きって認めなさいよ。じゃないと私諦めきれない。嫉妬で気が狂いそうよ。やよちゃんやめて。ごめんね、僕気づかなくて。昔から幼馴染だと思ってたから。 눈치 없었던 무라이는 그녀가 자신을 좋아하는지 모르고 있었고 ごめん。やよちゃんのことは好きだけど交際するレベルではない。知ってる。わがままかもしれないけどこれからも今まで通りの関係でいてほしい。 그 사실을 알아챈 순간 맹렬하게 차여버리고 말았죠. 私の王子様はずっとちーちゃんだったのよ。あなたと結ばれるために私は努力したと思う。絶対的な自信があった。それだけ自分がしてきたことが辛かったから。でも再会した時にはもう私の出る幕なんてなかった。諦めるつもりなんてなかったけどもういいの。皮肉にも今のあなたが好きな人のためにこうして頑張ってる気持ちがわかるから。私が退くのはあなたが報われるためよ。 하지만 친구로라도 남고 싶었던 야요이. あなたの恋に貢献させてね、村井くん。ありがとう。目標が明確になったからメニューが立てやすいわ。好きだよやよちゃん。友人として。 새어나오는 눈물을 꾹 참고 주인공의 사랑을 응원해주겠다고 약속하며 애써 웃음을 지어 보인 채 그를 떠나보내줍니다. 僕通りすぐ伺いました。遅いぞ。お前は負ける。妹はやらん。もうくれとは言いません。 그리고 시간이 흘러 선생님의 남자로서 인정받기 위한 결전의 날. ギブアップって言え。お前はここまでよく頑張った。ネバーギブアップ。 순식간에 또다시 제압당해버렸지만 誰か受け止めてやれ。勝負あり。やっぱ真央さんは格が違いますわ。待て中島。おててが。これはセーフ。セーフセーフ。 그럼에도 절대 포기하지 않으며 セーフにしたら株上がるぞ中島。粋なとこ見せて委員長。お前のためにもセーフにしとけ。 심판을 반 협박해 다시 일어나는데요. ネバーギブアップ。しつこい。どんな手使ってでも勝てんぐらい。肉弾戦がダメなら頭使いや逆だいち。 힘으로는 이길 수 없을 것 같은 상황. 猫ちゃん。あー、猫ちゃんかわいい。決勝とかどうでもいい。おいこら。僕猫という有機体に目がなくて、いつもキュッとして充電するんです。 잔머리를 굴려 근처에 있던 고양이의 귀여움을 이용해 상대를 방심시킨 끝에 マジか。卑怯ですよね。分かってます。ですがそれでも勝ちたい。お前やばくないか。 굉장히 비겁한 승리를 손에 쥘 수 있게 되었죠. 勝者これは世界一かっこいい人がもらえるものだ。 허술한 방법이었지만 그 속에 담긴 무라이의 진심만은 가짜가 아니었기에 何が。あなたと出会って僕強くなれた気がするからです。当たり前のことをしただけだ。将来の兄として。 마오는 그를 인정해주기로 합니다. 타나카가 덕질하는 여성향 게임에 본편 외의 스토리나 후일담을 담은 오타쿠들의 지갑을 정조준한 확장판 신간 발매 소식. 전체 연령가이지만 내 후계자를 낳아줘라는 자극적인 타이틀을 걸고 발매한 게임은 선생님의 덕질 회로에 불을 붙였고 わしの世継ぎを産んでくれ。わしの世継ぎを産んでくれ。わしの世継ぎを産んでくれ。 신작을 플레이하기 위해 유급 휴가까지 내버리게 만드는 현생 파괴의 사태를 초래하고 말았죠. ホームルーム始めるぞ。全員服を着て椅子に座れ。あと教室で花火はするな。あれ？着。全員まともに座ってるんですけど。え？そっか。ここ進学コースか。 그런 그녀 대신 임시 담임을 맡게 된 학년주임 야마카도 요시키.
学年主任山門良樹32歳2年1組担任代理。なんか見る限り時間ぴったりに全員座ってて逆に怖い。ちょっと 2,3 人立ち歩いてくれない？山門先生。はい。田中先生は休み。そんないつ来られるんですか？ 落ち着け。 타나카의 휴가 소식이 전해지자 누구보다 격렬하게 반응하는 주인공의 모습에 悪かった。とにかく田中先生は休みで復帰の日は忘れた。これだけの情報があるんだから腑に落ちろ。お楽しみが来ましたぜ。私が何のために有給を取ったのかって、もちろんこのブツをじっくり堪能するためだ。 두 사람이 그렇고 그런 사이가 아닐까 하는 합리적인 의심을 내세우는데요. それより村井君この後暇？お話とは？なかなかに鋭い質問をするが 무라이는 미성년자이니 보호받을 수 있겠지만 성인인 타나카에겐 사회적 매장으로 이어지는 일이었기에 証拠が出るような妙な真似をする前にティーンエイジャー特有のほとばしるその感情は心の刑務所に監禁してくれ。 위험한 일은 없도록 하라며 경고를 날립니다. 授業が始まるので失礼します。 한편 신작 게임을 플레이하며 도파민과 세로토닌 파도에 젖어 玉の尾よ、絶えなば絶えね、ながらえば忍ぶることの弱りもぞする。田中流現代語訳。この命をいつか耐えるならもう耐えてしまってくれ。このままこの世に生き続けて私の人とせくへの思いを制御できなくなっちまうとやっべえから。殺人沙汰じゃんこんな。なんてこった。なんてものを作ってくれたんだよ。何してくれてんだよ私の人生に。確実に抱かれたわ。えらいこった参ったなこりゃ。 눈앞의 현실 따위는 잊은 채 온몸으로 쾌락회로를 돌리며 덕질의 절정을 향해 미쳐가고 있는 타나카. 死になんで私なんかしたかな。心当たりがありすぎる。はい。もしもし。 그런 그녀에게 갑작스럽게 요시키가 찾아오는데요. 今日な、お前の個人情報リストから住所を盗んだ。今お前の家の前でアイドリングストップ中だ。恐怖でしかないと思うが出てこい。ちょっと話がある。は？ちょっと何それ。困るんですよ。 순간 당황스러웠지만 공짜 밥과 술이라는 한마디에 순식간에 넘어가 버렸고 いやこんなこと主任に言うのどうかしてると思うんですけどね。誰かに聞いてほしくて。私ついに一線超えちゃったんですよね。 결국 과음까지 해버리고 말았죠. そんなことより誰と一線超えたんだ？はあ？そんなん言えるわけないでしょうが。この相手が世間にバレるとか死んだ方がマシです。だろうな。じゃあ一つだけ質問していいか？はい。その相手は金髪か？なんで知ってんですか？もしかして私酔って言っちゃい。 학생과의 관계에서 오해받지 않도록 돕기 위해 마련한 자리였지만 혹시나 싶어한 질문에서 오해가 생겨버렸고 田中ありがとな。すんなり口割ってくれて。この件に関してはお前の酔いが冷めたらじっくり話そう。だからもう。すいません。これもう一杯冷えで。いやもう一生持ってきてください。全部忘れて。 무라이와 타나카가 부적절한 관계라고 오해하게 되어버리고 맙니다. あ？何してるんですか？ 결국 만취해버린 타나카는 학생 주임의 집에서 하룻밤을 묵게 되고 ここって私なんで？ここ俺の家。お前酔いつぶれた。仕方なく連れてきた。あの後家送ったけど鍵暗証番号式だし、お前爆睡してて何しても起きないから連れてきた。番号は兄の誕生日です。なんで俺がお前の兄貴知ってんだ。有給明けの今日どんな顔して会えばいいんだ。くそわからねえ。誰か福笑いするノリで顔面パー。 다음날 출근길 どんな顔して会えばいいんだって顔してるな。心を透視できる能力でもあるんですか？お前が心を透過させてるんだ。主任。 어쩐지 요시키를 마주보기 민망한 기분을 느끼게 되어버리죠. 修学旅行にトラブルはつきものだ。 하지만 이날은 특별한 수학여행이 시작되는 날 一瞬たりとも油断はできない。まあ受け持つクラス。 어떤 변수가 일어날지 모르는 여행길 마음의 준비를 단단히 한 채 길을 나섰지만 食べます。それより村井君なぜここに？クラスに友人がいないので。
悲しいこと言うなよ。休憩地点に入ります。15分間休憩です。時間厳守でお願いします。僕ちょっと行ってきます。はい、どうぞ。15分後 무라이가 휴게소에서 내린 뒤 돌아오지 않는 사건이 벌어졌고 ちょっと見てきます。やべえ、間に合った。もうトイレ長すぎ。運転手さん全員揃いました。 그를 찾으러 나간 사이 하필 같은 머리색과 같은 옷을 입은 커플이 버스를 잘못 타는 바람에 置いてかれましたね。先生この雪で結構な渋滞発生してますわ。到着時間結構伸びます？おそらく 2,3 時間は。ねえ、あれ誰のスマホ？田中先生、渋滞を有意義に過ごすために授業してもらえませんか？あんたら誰？今田中の電話に生徒が出てサービスエリアに田中と村井が置き去りになってるらしい。 주인공과 함께 휴게소에 버려지고 말았습니다. 嘘だ。すいません先生。僕が雪だるまを大量生産していたせいで。いや、でも私村井君を探してくるって確かに伝えたはずです。なのにこれ 절망적인 상황. 私の人生こんなばっかだな。先生どこに行っても置いてかれる。一体全体どうなってんだ。どこへ行っても何をしてもどう変わっても 문득 떠오른 과거 회상에 사로잡힐 뻔했지만 果たしてあの頃唯一私と一緒にいてくれた一人ぼっちの少年は今頃孤立を克服してるだろうか。大丈夫ですよ。 무라이 덕분에 빠른 속도로 정신을 차리고 학생 주임에게 연락을 하는데요. バカなの？おっしゃる通りでございます。村井にスマホを借り何とかして山角の 버스를 되돌릴 수 없는 상황. とりあえずこっちも渋滞で動けないので村井を連れて交通機関でホテルまで行ってください。はい。なんで急に敬語なんですか？業務だからだよクソが。やっべえ、殺されるやつ。 결국 두 사람은 대중교통을 타고 호텔까지 스스로 이동해야만 하는 사태가 벌어지고 말았죠. それよりスマホありがとう。前に平井がくれたんです。とりあえず何か温かいものでも飲みます？今まで突っ込む隙がなかったんですが、村井君はどうして私のことが好きなんですか？いや、何かきっかけがあるはずで、私はその好きの重さに見合うほどの人間ではないし、不思議なんですよ。あなたなら本当にもっといい子が見つかるはずだし、いい大学だって目指せると思うんです。 문득 주인공이 왜 자신을 좋아하는지 의문이 든 타나카. どうしてだと思いますか？質問は質問で返すタイプの方です。すいませんが 질문에 질문으로 답하는 무라이. 約束したので。誰と？では僕も一つ質問があります。先生はどうして人とせを好きになったんですか？どうしてって。それにも何かきっかけがあるはずですよね。きっかけ？そんなこと急に言われましてもね。そうですね。きっかけと言われれば目ですかね。 그 질문에 답하는 타나카가 果たしてあの頃唯一私と一緒にいてくれた一人ぼっちの少年は 방금 전 떠올렸던 외톨이 소년의 눈과 上京して本屋さんのゲームコーナーで人とせくんと初めて出会ったんですが、目がその子に似てるなって興味本位で買ったんです。そんな感じですね。 히토토세가 닮아서 좋아하게 되었었다고 이야기합니다. 好きです。綾乃さん。失礼します。本当に申し訳ありませんでした。バスに乗り遅れるなど異常な状況になってしまい。 우여곡절 끝에 호텔에 도착하게 된 두 사람. すいません。なんでパンイチなんですか？そういう時あるだろう。もういいよバスの件は。ただお前に関して言えば自分が教員である自覚を持ってほしい。はい。 곧장 학생 주임을 찾아가 잘못을 빌던 타나카는 뜻밖의 충고를 받게 되는데요. お前の人生だから好きなように生きればいいと思うけど人生を破滅させるような誤った選択をするな。 아무리 자신이 오타쿠라지만 선을 넘는 듯한 발언과 이해할 수 없는 지적들. 人生破滅とか誤った選択だとか言い過ぎではないですか？
大人として真っ当な忠告だと思ってるけど。何をしたって何を信仰しようが人の勝手じゃないですか。信仰？他の宗教の信者にも自分と宗派が違うからって誤った選択だと言えるんですか。お前らの関係性は社会的に見たアウトローなんだよ。お前らのことが学内で広まればどうなる？お前ここにいられなくなるぞ。마치 자신을 사회적으로 매장이라도 시킬 듯한 말들에 분노해 히토토세를 사랑하는 게 죄는 아니라고 주장한 순간 私が人とセクオタクだと世間にバレたところで懲戒免職になるとは思えません。一体何なんですか。なんでいきなりそんなこと言うんですか。言っときますけどね、たとえ総理大臣に名指しで国賊と言われようがこれだけは譲れませんよ。히토토세君って誰？ 지금껏 나눈 대화들이 사실 전부 오해였음을 깨닫게 되고 人とせくんの村井の話じゃないの？次の日。うわ、確かに似てるといえば似てるな。よくわからないが田中のことが好きな村井が金髪になったら田中の好きなゲームキャラになってしまった。 요시키는 비로소 안심할 수 있게 되었죠. ってことは村井が一方的に好きなだけで田中は教員としての倫理観を何とか保とうとしているただの気の毒なやつってことか。なんだちょっとホッとしたわ。いや、何のほだよ。 그 시각 잠에 든 주인공을 깨우는 키리. キリどうしたの？朝ごはん？違うよ村井、起こしてごめんね。今日さこの辺で流星群見られるんだって。修学旅行最終日ってこともあるしさ、俺と抜け出さない？ちょっとハメ外して悪いことしよう。じゃあ約束ね。 오늘 밤 이 근처에서 유성군을 볼 수 있다며 무라이를 바보 연인고지라는 장소로 유인한 뒤 失礼します。桐山くん、消灯って知ってます？失礼しちゃまずいんだよ。 신나게 타나카에게도 찾아가 학생 커플들이 탈출해 연인고지로 향했다는 거짓 정보를 흘리며 은근슬쩍 그녀까지 유인해냅니다. 하지만 모든 상황을 책임지기 귀찮았던 선생님은 학생 주임을 꼬셔 함께 그곳으로 향하게 되고 ほっとこうぜ、もう眠い。いやダメでしょ。嘘だよ、行くよ。そんで俺たちの睡眠時間を説教タイムで消費する。ここまでテンプレ。生徒のためだと思って。そうだね。お前はそんなこと思うんだ。いや別に思ってないですけど。 함께 걷던 중 뜻밖의 이야기를 나누게 되는데요. なあ、お前ってさ、なんで教師になったの？別にどうでもよくないですかそれ。いや気になるだろ。なんで気になるんですか。主任はどうなんですか。俺は人が好きだからだよ。そうは見えないかもだけど。おい、見えないって顔してるぞお前。人って本じゃん。はい。よくさ、宝石の原石って言うけど、俺は本読んでる感覚なんだよね。 학생들을 한 명 한 명 소중한 이야기를 지닌 존재로 바라보는 그의 시선. 聞いてるその顔。聞いてまーす。まあ俺は編集者みたいにほんの少しだけどまだ完成しきってない生身の人間の物語に携われるわけよ。難しいことは正しくないといけないことなんだよな。正しいのライン引きいつも苦戦して。 그리고 그 이야기를 더 나은 방향으로 이끌고 싶다는 고백 같은 철학. 私はそんな美しい理由ないですよ。第一に安定、掘り下げればただの当てつけのようなもので最低な動機です。 그건 자신과는 너무나도 다른 맑고 단단한 가치관이었죠. お前って親とかいたんだ。いるだろ。私の母は教員を目指してる途中に妊娠。 교사를 꿈꿨지만 끝내 그 꿈을 이루지 못했던 엄마. ある時、父が大きな事件を起こして蒸発して、それ以降シングルマザーとして喘息持ちの兄と私を育ててたんですが、兄の喘息が落ち着いてくると糸が切れたように家を空けるようになりました。たまに家に帰ってくるときは大金を置いていきました。 엄마로서의 도리를 끝까지 책임지지 않았던 엄마. 母さんは悪くない。最低なのは父さん。俺は父さんと真逆の道を進む。兄は警察官になって機動隊へ異動になりました。 그런 엄마에 대한 원망감으로 교사가 된 타나카는 자신이 어쩌면 최악일지도 모른다는 생각을 품고 살아왔습니다.
私と母の違いを決定づけられるのは母が叶えられなかった教員になることだったんですよ。あの人は私が大学を卒業する前に急逝しました。心筋梗塞でした。出た言葉が最低ですよね、本当。でもまあこれでよかったんですよ。 그러나 그녀의 이야기를 들은 요시키는 담담하게 그녀의 노력을 알아봐 주었고 違うな。お前はただお母さんに褒めてもらいたかったんだよ。頑張ったねって、偉いねって認められて頭撫でてほしかったんだよ。ずっと小さい時から。 충분히 열심히 살아왔다며 상처받은 마음을 위로해 주었죠. 先生になって偉い。惚れてまうやろがこんなんふざけんなこんなん 불시에 전해진 다정한 미소, 예고도 없이 쏟아진 따뜻한 위로. 急に笑顔になって目にハイライト入るやんこの人。そんな隠し玉あるなら言うといてや。何の前触れもなくそんなんすんのやめて。 머리를 쓰다듬는 손길까지 賞賛はにかみからの頭撫で。 예상치 못한 로맨틱 공격에 그녀의 심장은 요시키라는 파문에 크게 흔들려 버리고 말았는데요. 순식간에 그에게 입덕해버린 타나카. 出勤バロメーターなんてことだ。一緒にしてここまで。 마치 새로운 최애 캐릭터를 만난 오타쿠처럼 눈앞이 반짝이며 모든 게 배경빛으로 물들어가고 なんか主任のすべての言動がイケメンに思えてきたぞ。ああ、なんだろうこの気持ち。気を抜くとうっかりメスが出てしまうような。相手はただの上司みたいなものだ。少し優しくされたからって軽率に意識してんじゃねえぞ。たえぬけ。 히토토세의 입지가 위험해져 버리고 말았습니다. 少子共倒れではないか。どうなるのでしょう。わからぬ。人とせ殿への興味が弱まれば村井殿の興味も弱まる。逆もしかり。このままでは最悪、人とせ殿はここから消されてしまうやも。 그와 동시에 위기감을 감지한 무라에 今すぐ君の前に現れて伝えるよ。先生、 마치 히토토세의 마음에 빙의한 듯 다급하게 불타오른 소년의 심장은 또다시 열렬하고 순수한 고백을 쏟아내버리죠. 誰？困らせてばかりですみません。諦める才能がなくてすいません。 너무나도 아름다운 소년의 고백을 목격한 설명하기 귀찮은 서사를 가진 사진작가가 그들의 모습을 사진에 담아버렸고なんだか知らないけどめっちゃ泣けたぜ。諦める才能がなくてすいません。昨夜関東地方で双子座流星群が見頃を迎えました。視聴者の方から素敵なお写真が届いて 그의 카메라 셔터 한 번에 학생과 선생님의 전대미문 스캔들이 터져버리고 말았습니다. どうしましょう。こうしましょう。何してんすか。教頭先生お静かに。いやいやいや、今回ばかりは悠長に。あなた方 발칵 뒤집혀버린 학교. 生徒と教員がいけない関係ですよ。静かにしろなんて無理。しかも村井ですよ。首席で将来有望。彼の祖父は有名企業 ONG の CEO。父親は社長。この学園にも多額の寄付金を納められている。ありがたい。 선생과 학생의 부적절한 관계라는 감당할 수 없는 스케일에 見えた。完全に見えましたよ校長先生。素晴らしいですわ理事長。私の話を聞いてください。山門先生が見えます。 교장 선생님과 책임자들은 모두 학생 주임에게 모든 책임을 떠넘기기로 하죠. ふざけんな。ちくしょうちくしょう。全振り。 원인제 공작 키리 先般桐山。
これから始まる尋問タイムに僕も参戦させてください。なんで？今回の件の発端は僕だからです。 자신이 벌인 일이라며 죄책감에 휩싸이고 요시키에게 달려가 전부 자기 책임이라며 도움을 청하게 되는데요. 九段の詳細を問われた田中は今まで公式と神絵師にしかしたことがなかった土下座をしていた。全責任は私にあります。いいえ、田中先生は不可抗力でした。問題があるとすればほとばしる感情を抑えきれなかった僕にあります。5分でいいから黙っていてもらえますか。こら村井 혼란의 도가니 속 どうなんです田中先生、ずいぶん仲がいいみたいですけど。ですからピザ屋です。山門くん 구원자 등장. ある生徒の供述で分かったことがあるんですが、例の不純行為は罰ゲームだそうです。それは本当なの？本当です。 그는 이번 소동이 단지의 학생들끼리 장난을 치다 생긴 해프닝일 뿐이라며 가볍게 넘어가 주길 요청합니다. 修学旅行でハメを外したのが最悪の結果になっただけで動機はくだらなくて本人反省してるんで。 그리고 분위기를 단숨에 뒤집는 폭탄 발언. この二人が恋愛関係じゃないことはここで証明させていただきます。 사실은 자신과 타나카가 교제 중이며 곧 결혼까지 앞두고 있다고 선언해버린 것이었죠. 今のがプロポーズです。なので彼女が一生徒の村井と恋愛関係にあるとは信じがたいです。お分かりいただけましたでしょうか。完全に理解しました。 예상치 못한 충격 고백. 先生。先生。 精神的ショックにより石化した村井が昏睡状態に陥って2日が経った。 그의 말에 주인공은 그만 혼수 상태에 빠져버리고 마는데요. おはようございます。主任、なぜここに？職場だから。隣いいですか？ 이 일을 계기로 학생 주임은 선생님에 대한 자신의 마음을 자각하게 되고 相談しようと思ってたんですけど、折を見て円満破局したということにしませんか。このままでは周りが大はしゃぎで主任にも迷惑がかかってしまうので。別に迷惑じゃないです。いやいや、そうはいきませんって。普通に気まずいじゃないですか、偽装カップルって。じゃあ事実にする？しません。 조금씩 거리를 좁혀오기 시작하면서 今夜ご飯でもどうですか？それはおごりですか？不気味なんですけど。ダメだ、攻略できる気がしねえ。どうすりゃいいんだ。今夜19時に迎えに行く。はい。これが正解か。 결국 데이트 약속까지 잡게 된 두 사람. 不覚にも興奮を覚えた。本能が主任を求めているようだ。推しとは別の謎のプラス感情が脳に吐き出しまくってて統合ができない。主任ってもしかして私のこと好きなのか？村井君がダイレクトすぎたおかげで普通の3次元の男のアピールというものがわからない。ということで 현실 세계의 남자가 평범하게 대시하는 게 도대체 어떤 느낌인지조차 감이 오지 않는 타나카는 어른의 연애가 너무 어려웠고 大変だ。やばいぞこれは。お待たせしました。 상상 속 2D 연애와는 차원이 달랐기에 じゃ行きますか。 잔뜩 긴장한 나머지 열이 급격하게 치솟으며 데이트는 취소되어 버리고 말았습니다. 今日は中止で。了解です。すいません。いいよ、別に。変な妄想をしてたからに違いない。おい、大丈夫か？中止ではなぜお戻りに？ 대신 그녀를 위해 죽을 끓여주러 집으로 찾아온 요시키. つまりそれってうちに入るってことですか？長いはしない。さすがにこれはまずくないか？ザ・オタク部屋。ちょっと片付んで5分だけ待ってください。お邪魔します。狭くてすいません。 뜬금없이 키스할 뻔한 순간
もしここでキスするって選択したらお前って爆死する？しまるね。じゃあ死ぬ前に目つぶってください。若い死ぬんですか？ 미묘한 타나카의 표정에 키스할 마음은 짜게 식어버렸죠. あれ、ごめんな。本当に護身術使えるか試した。ふざけてんのか。おい、すいません。してほしかった？はい？キスしてほしかった？ 이내 마음을 다잡고 진지하게 그녀를 향한 고백을 건네는 학생 주임. 好きだよ。32歳にもなって17歳に嫉妬してるとか死ぬほど情けないけど、まだこんな感情湧くんだってところに感動もしたわ。自分に魅力がないって思ってる？人として尊敬できるところも女性として可愛いところもあるって気づいちゃったんだよ。やべえ。お前は 그녀 또한 자신을 향해 고백 비스무리한 무언가를 건네주었고 主任のすべての言動がイケメンに見えるとか、主任が家に入ってくることに動揺して飾ってたグッズを必死に隠したりとか、主任の浴場している顔を妄想して技術さえあればエロめな本が書きたいと思ってるなんて言えるわけないじゃないですか。なんで急にそんな嬉しいこと言うんだよ。冗談だろ、正気ですか？俺のこと考えてるってことが嬉しいんだよ。話してくれてありがとう。 두 사람은 행복하게 이루어진 듯 했는데요. 先生に出会った時、 그 무렵 여전히 혼수 상태에 빠져있는 무라에 僕は当時一人で本ばっかり読んでた。ある日塾の帰り、近くのコンビニで初めて漫画を読んだ。楽しい、面白い、僕はこれが好きだ。次の日こっそりサスケ2号という漫画のコミックスを買った。初めて買った大切な漫画を読むため初めて塾を 의식이 아득히 가라앉은 그 순간 머릿속에는 과거의 기억이 떠올랐습니다. 村井じゃん、ネクラの。へえ、村井って漫画とか読むんだ。優等生なのに。ってこれあれじゃん、全然面白くないやつ。ほんとだ、主人公ダサいし敵もダサいやつだ。 음침하다는 이유 하나로 따돌림을 당하던 시절 어디에도 기댈 곳이 없던 외로운 나날 속에서 僕が見つけた好きなものをバカにされたのが許せなくてタックルした。そして一瞬で返り討ちにされ漫画を押収されてしまった。悔しすぎて死にそうだった。こそ男ならてめえで取り返せ。何泣いてんだ、情けないな。泣くほど大切なものか。これはたかが漫画だろ。 단 한 사람만이 자신에게 다가와 주었죠. ともあれ、取り返していただきありがとうございました。このご恩は忘れません。何お前めっちゃ礼儀よ。そうだよな、ごめん。人によって大切なものは違うよな。だってそんなヒョロヒョロなのに2人相手に立ち向かうほどだもんな。いや見てらんなかったわ、お前弱すぎて。でもかっこよかったぞ。っていうかそれ本当に読ませてよ。気になるじゃん。 기괴하고 어둡다며 손가락질받던 취향마저 괜찮다며 웃어주고 친구가 되어주었던 소녀. 悲しいこと言うなよ。私も友達いないんだから。先生と会うたび僕はよく嬉しくて泣きそうになった。先生は自分が大好きな人がベースギターを弾いてること、ベースギターが先生にとって大切なものだということ、学校の文化祭でステージに立つことを僕に教えてくれた。 베이스 기타를 손에 든 반짝반짝 빛나던 사람. 僕はあんなにキラキラしてる人を初めて見た。あ、そういや私ら名前知らないな。私は田中綾乃、未来のスター。いつかテンテンと同じステージに立つんだ。そんで結婚する。結婚ですか？あっちゃん。あ、やべ。ごめん、行かないと。 텐텐이라는 밴드를 사랑하고 언젠가 그와 결혼하겠다고 말하던 사람. 来なくなった。何泣いてんだ。情けないな。
いや今回は私のせいか。ごめんな、ちょっといろいろあってさ。それどころじゃなかったんだ。 첫사랑이자 꼭 결혼하겠다고 다짐하게 만든 운명의 상대 타나카. 私はもうすぐ遠くの大学に入るんだ。だから私にちょっと会えなくなったくらいでいつまでも泣きべそかいてんじゃねえ。人前でガチ泣きしていいのは嬉しい時だけだ。私もそうするからお前もそうしろ。はい。よし、じゃあこれはお前のだ。 어린 시절 두 사람만의 약속이 있었습니다. 好きです、綾野さん。結婚してください。もせてんじゃねえ。本気で好きなんです。ほら話聞いてたか。私はこれから遠くに行くの。再会できるかすらわかんねえ。再会できたら結婚してくれますか？なんでそうなるんだよ。綾乃さんのステージを見てから僕の心に大きな変化がありました。調べてみたところこれは恋です。僕と綾乃さんの出会いは運命なんです。 만약 자신을 기억한다면 결혼해주겠다는. 巡り合わせてできていて、そこには僕と綾乃さんの意思は作用しません。だから結婚してください。 하지만 기억하지 못한다면 그땐 다시 새로운 운명을 개척하자던 맹세. 結婚はズルだぞ。それは運命とは言えないぞ。わかりました。その時は僕が一から運命を切り開きます。頑張れ。約束です。 그리고 운명처럼 두 사람은 다시 만났지만 2年1組の担任をすることになりました田中彩乃です。新米ですが何卒よろしくお願いします。はじめまして村井くん、どうぞよろしくお願いします。 선생님은 주인공을 알아보지 못했는데요. まだ何か？ いいえ。一から運命を切り開きます。好きです。くじけてたまるか。 그녀와의 약속을 잊지 않았던 무라이는 끝없이 새로운 운명을 개척하기 위해 달려왔던 것이었죠. マジでいい加減にしろい。綾乃さんが担任教師になるなんて正直泣きそうです。どうして僕のこと覚えてないんですか？やっと巡り会えたのに、それも僕がテンテンみたいになってる最高のタイミングで。でもね村井くん、何がどうあれ第一に私、男の黒髪ロン毛って恋愛対象外なの。 그녀의 마음에 들기 위해 긴 흑발을 잘라내고 히토토세처럼 행동해보려 했던 나날들. 하지만 이제는 가면 뒤에 숨지 않기로 했습니다. みんな心配かけてごめん。そんな時に申し訳ないんだけど、こんなどうしようもなく情けない僕をもう一度だけ助けてほしい。何すればいい？村井、今日も休み？はい、毎日親御さんには連絡してますが。 계속해서 학교를 나오지 않는 무라이. 一回様子見に行った方がいいんじゃないか？そうですね。今日帰りに寄ってみます。では失礼します。 그의 빈자리는 생각보다 더 크게 타나카의 마음을 파고 들어왔는데요. いえ、私が担任なので学年主任が出るほどのことでは。そういうことじゃない。ごめん、そうだな。 학생 주임을 좋아한다고 생각하면서도 그가 변할까봐 두려워 끝내 기대지 못하는 자신. どんな反応をすればよかったんだろうか。どうも私は生身の人間を好きになるとか愛するということを放棄してしまいがちらしい。 차라리 변하지 않는 것에 의지하는 편이 안전하고 또 행복하다고 스스로를 설득해왔지만 그 모순이 결국 다른 사람을 상처 입히고 있다는 자책감. それが私であり、私の人生だと割り切れると思っていたのに、心のどこかで誰かと理解し合って愛し合ってみたいと願っている。 그로 인해 요시키도 무라이에게도 큰 상처를 줘버렸다는 상실감이 깊어지는 타나카. いつの間にこういうことに臆病になってしまったのか。迷うことなくまっすぐに、誰の目も気にせず好きなものは好きだと大声で言えた。あの頃の私は一体どこへ行ってしまったのか。全くわからないが。
당당하게 누군가를 좋아하고 솔직하게 마음을 내보였던 어린 시절로 되돌아가고 싶다고 생각하던 순간 그 모든 기억의 중심에 있던 소년 무라이가 마침내 그녀 앞에 나타났습니다. 僕はこのベースにはふさわしくないので、なぜなら今から人前で失恋のガチ泣きをするからです。でもこれがあなたの知ってる本当の僕ですよね。 그는 검은 머리로 염색하고 진짜 자신의 모습으로 실현을 각오한 채 마지막으로 자신을 기억해달라는 진심을 전해왔죠. そして最後にこれだけは受け取ってください。僕はあなたに何もできませんでしたが、あなたの人生において心の支えになっていた、本気で好きになった人たちのことを人生の一部として忘れないであげてください。板ベース。勝手に手を加えてすいません。キリとユウカちゃんが分解して書いてくれました。ちなみにこの紙は平井が。 비로소 그가 누군지 깨닫고 자신의 마음을 깨달은 선생님. 私あなたと修学旅行で置き去りにされて人とせ君を好きになったきっかけを話してから、あの時の少年のことを思い出そうとするたびにモヤモヤすることがあった。あの頃の私にとっては多分とても些細なことだったんですけど、今思うとすごく大きな後悔になっていたことがあるんです。何ですか？名前を聞いてなかったから。 끝내 묻지 못했던 그때 그 소년의 이름을 이제야 알게 되었습니다. 行かせてくれ。ダメです。俺が言ってもお前らが思ってるようなことにはならないから。私もあの子の名前知ってたんですね。だって私はあなたの担任だから。お久しぶりです、村井千里くん。はい、ご無沙汰してます。田中綾乃さん。 그 순간 다가온 요시키. 山門先生。 主任、いつから聞いてたんですか？ 가장 먼저 두 사람의 사랑을 인정해주는 그는 こっからは学年主任としてしかるべき対応をするから、まず田中、お前は今年度いっぱいでここを離任しろ。こんな状況で村井と同じ学校にいるのはリスクが高すぎる。新しい赴任先はいいところ俺が探してやるから。村井、せめてあと5年くらいかな。あと5年は結婚我慢してくれ。 그들의 사랑을 지킬 수 있는 현실적인 조언을 건네주었죠. ちょっとタイムお願いします。私結婚するんですか？今は心の整理がつかなすぎて冷静に判断できないんですけども。お前何言ってんの？さっきまでの話聞いてた？この世に村井以上にお前のことを好きなやつも幸せにできるやつもいねえんだよ、バカか？ 이 세상 누구보다 타나카를 사랑할 수 있는 사람은 무라이뿐이라는 사실을 누구보다 잘 알기에 お前への感情よりもやっぱり今教師としての倫理観とか抜きにしてありのまま思ったこと言うけど、一番に生徒を応援したいと思った。 교사의 윤리관을 잠시 내려놓은 채 한 사람의 인간으로서, 선배로서, 진심으로 그녀의 행복을 바라는 한 남자로서 그들의 앞날을 축복하며 따뜻한 격려를 건네줍니다. あと田中、お前さっき村井を抱きしめた時初めて先生っぽい顔してたよ。なりたくてなったわけじゃないのかもしれないけど向いてるんじゃない？じゃあ引き続き俺の監視下で妙な真似したら許さねえからな。俺の監視下。 마침내 서로의 진심을 확인한 두 사람. とりあえず村井くんが卒業したら個人的な連絡先を交換してみます。何ですかそれ？綾乃さんからそんな言葉が聞けるなんてありえるんですか？実際ありえてんだろ今。 어린 시절 주고받았던 약속은 시간과 상처를 넘어 다시 이어졌고 一回だけここでキスしてみませんか？強欲。ダメですね。倫理と感情の狭間で5年間耐えろって言われたとこだろ。実際5年後のことなんてわからないですが、どのみち今度は私があなたを待つ番です。 그 앞길에는 수많은 어려움이 기다리고 있었지만 あなたの進路希望表を一旦受理しておくことですね。 서로의 존재는 이제 그 무엇과도 바꿀 수 없는 운명이 되어 있었죠. フランスの作家モーリス・ブデルはこう言った。恋というものは心から心に至る最も短い道である。
直線である。 시간이 흘러 단상 앞에 서게 된 무라이. 実は今日結婚記念日なんです。早く家に帰りたいのでこれでホームルームを終わります。 이제 그는 학생들의 존경을 받는 선생님이 되었고 それを語り出すと長いことになるので早く家に帰れなくなってしまいます。帰って何するんですか？戦国恋絵巻というゲームをご存知でしょうか？知らね僕と僕のお嫁さんはそのゲームに出てくるあるキャラクターが推しているというのですよね。こういう時くしくも本日その新作の発売日でして帰りに買って一緒にプレイする手はずになってます。ラブラブじゃないですか。おっしゃる通りラブラブです。 길고 길었던 청춘의 끝은 타나카와 함께 모든 순간을 기적처럼 나누며 행복으로 물들인 무라이의 사랑은 끝이 납니다.